はい、皆さんこんにちは。つい最近、こんな物騒なニュースが飛び込んできました。中央アフリカのコンゴ民主共和国の東部地域で魔術を使ったと指名された女性が住民らにリンチされるといった事件が多発しているんです。今年の9月初めから3地区で女性8人が焼きなどのリンチを受けていて、この魔女狩りを煽っているのはバジャカジと呼ばれているインチキ祈祷師や自称霊能者なんです。しかもほとんどが地元の女性たちで、自分たちにはね魔女が見分けられると言い張っているんですね。完全にヤバいやつらなんです。ただいわゆるこの魔女狩りは今に始まったわけではなくてね、歴史を振り返ると長い歴史があって、しかもそこにはみんなも知っているある組織が絡んでいたりするんです。1944年、マシュー・ホプキンスはイギリス内戦真っ只中、イングランド東部のノーフォーク、サフォーク、エセックス周辺の村で国から魔女狩りを指名されたと吹聴し、女子らと共に魔女狩りを行っていました。弁護士をしていたマシューですが、それだけでは食べていけず、魔女狩りをすることで村長から多額の報酬を受け取っていたんですね。魔女と聞くと何かで黒魔術したり、なんか怪しいね、老婆のイメージを持たれるかもしれないですけど、魔女として摘発されたのはほとんどが貧しく身寄りのない教育を受けていない女性だったんです。20人余りの女性が拷問にかけられ、その約半数が処刑されたんです。ホプキンスの魔女狩りの手順は水に沈める、悪魔の印を見つける、これはシミ、ほくろ、あざのことですね。他にも巨大なはかりの片方に女性を乗せ、もう片方に分厚く重い聖書を何冊も載せる、聖書よりも軽い場合は魔女とする。こんな感じで魔女要素の一切ない、ただ貧困層の女性たちがターゲットにされていったんですね。当時生きてたら僕もね、ここにねマークがあるので間違いなく魔女狩りの対象だったかもしれないですね。セイラム魔女裁判、1692年2月から1693年5月まで続いたアメリカのマサチューセッツ州にあるセイラム村で起きた魔女裁判です。この村に住んでいた9歳の少女ベティ・パリス、いとこで11歳のアビゲイル・ウィリアムズ、両方が奇妙な行動を取り始めました。体中が傷ついているように反応したのです。医師がこれは病ではなく呪いだと診断し、そこから村に住む12人の少女が体の異常なねじれや発作を起こし、肌のチクチクした痛みを訴え出したのです。12人の中の4人の女の子が呪いをかけられている村人が3人いると証言し、その3人、ティトゥバ、サラグッド、サラオズボーンは言われのない罪で投獄されることになりました。ティトゥバは自分が魔術を使ったことを自白し、ただしそれは他の2人に強要されたと証言しました。ティトゥバは自白したことにより処刑が免れ、代わりに無実だと主張していた他の2人が処刑されることとなりました。しかし裁判はね、ここでは終わらず、村人の中で気に食わない人がいたらね、魔女だと告発することが起き始めたんですね。しかも裁判に参加する裁判員のほとんどが告発者という客観性も何もない状態で裁判が行われ続けたんです。しかも魔女だという証拠が、その告発者がね、自分の夢の中でその人物が儀式をしていたとか、全く、根拠も意味のないことだったんですね。それにより100人以上が投獄され、20人が処刑されたんです。しかしこの魔女裁判、最終的には裁判を務めていたウィリアム・フィリップスの妻が魔女だと告発されたことで終わりを迎えたんです。身内が告発された瞬間ね、全てが終わるって結局みんな自分が全てですよね。終わったことはね良かったですけど、なんでここまで関係のない人たちがね理不尽なやり方で処刑されていったのかって疑問に思いません？現に今も行われているし、この魔女狩りは宗教問題、権力問題が大きく関わっているんです。それまで割と普通に社会へと貢献してきた人たちが魔女というレッテルを貼られるようになったのは11世紀頃でした。1095年のクレルモン宗教会議で教皇ウルヌバス2世が作った十字軍によるキリスト教世界布教活動が始まり、キリスト教の聖地とされるエルサレムを異教徒から奪還するという動きも始まったんです。それと同時にローマ帝国が正式にキリスト教を国教にしたんですね。ここからヨーロッパの各地で生活していたユダヤ人が迫害の対象となり、ユダヤ人追放という政策が取られ始めたんです。それまでユダヤ人は貿易や小売菓子といった職業で富を築いていたんですけど、エルサレムに向かう十字軍が各地でユダヤ人の住む地域を襲い、虐殺を繰り返し富を奪い、それらを資金としていたんです。そこでこんな噂が流れました。ユダヤ教徒がキリスト教徒の子供を殺し、その血をすすって飲む。これはキリスト教の信者が流したことで、異教徒の小規模の集まりは全て邪悪な魔女の集会、サバトだと認定されたんです。このサバトとはユダヤ教の安息日を意味するヘブライ語サバーわかんない
から来ていて、ユダヤ人迫害を意味していました。サバトでは動物の生贄や悪魔への崇拝行為、乱行などが行われているなど、異教徒の集会というだけで悪い噂がつき、処罰の対象となっていきました。実際にこの頃からユダヤのカバラ神秘術が流行り始め、これが完全に火に油を注ぐ状態になったんです。しかも1340年代になるとペストが流行し、社会はより一層と不安定になってきたんです。ここでもキリスト教徒がユダヤ教徒が井戸に毒物を混ぜたという噂を流したことで、迫害が本格的な魔女狩りになっていったんです。これ現代でも似たようなこと行われてますよね。ツイッターとかね、SNS でフェイクニュースが流れて、それを完全にね信じてる信者たち、頭のおかしいね陰謀論者たちがいて、ツイッターで言い合いよくしてますけど、この時代でもそういった方たちがたくさんいたということですね。最初の大規模な魔女狩りは1430年代、当時キリスト教から分岐したワルドー派という集団の潜伏先がアルプス北西地域にあり、大きな勢力を持っていたんです。これをキリスト教は異教徒集団とみなし、弾圧を目的としてこの集団を魔女の集団だと認定したんです。めっちゃ皮肉なんですけど、キリスト教がキリスト教徒を迫害し始めたんですね。しかし時代はルネサンスに入り、一旦ね魔女狩りは緩和されました。っていうのも、当時ヨーロッパでは宗教による厳しい締め付けと聖職者の汚職が蔓延してたということから、一部の貴族や市民が強い反感を抱いていたんですね。それに加え、ルネサンスの魔導書ブームで魔術に対して肯定的な意見が増えたことで、魔女狩り自体が減っていったんです。しかし一旦落ち着いた魔女狩りも長くは続きませんでした。14世紀から15世紀はカトリックの衰退期と呼ばれるほどの時代で、教会の権力が脅かされていた時代なんです。しかも女性の社会進出といった動きも始まり、男性優位だったカトリックや教会、一部の権力を持つ女性の活躍を疎ましく思う人たちにより、魔女狩りという都合のいい異教徒と自立した女性の迫害が始まったんです。1484年には教皇インノケンティウス8世が魔女を断罪する勅書を提唱し、それに加えドイツ出身の異端審問官ハインリヒ・クラーマーが魔女の有罪性や見分け方を載せた魔女に与える鉄槌を発行したことで、ドイツを中心にヨーロッパ各地へ魔女狩りが広まっていったんです。これが魔女狩りの再開となったんです。そして15世紀から19世紀の間、魔女狩りによって魔女裁判にかけられて処罰された人々が激増し、その数は約4から6万人にも上ると言われているんです。それまでは魔女狩りの摘発や判決、処罰は教会が行っていましたが、この頃から教会は司法権を持つ裁判所に委託するようになったんです。ヘイトを教会にね向けさせないためですよね、これはおそらく。ではどのようにしてね魔女を見分けていたのか、これは先ほど述べたようにかなりね理不尽なものなんです。まずサバトをしていたという密告があれば魔女決定、魔女と摘発されたら捕まえられ、魔女だと自白するまで拷問を受けさせました。猫を飼っている、はい魔女。一人暮らし、はい魔女。高齢者、はい魔女。友人が少ない、はい魔女。これはさすがにひどすぎますよね。全員が魔女対象になりますよね。僕だったら猫を飼っている、はい魔女。一人暮らし、はい魔女。友人が少ない、他にも体にあざがあれば魔王の証とされ、そこに魔女刺し器という刃物を刺して痛がれば魔女決定。いや刃物刺されて痛がらない人なんてこの世にいないです。何かしら病気とか抱えてない限り。拘束した状態で石を結んで水に沈め、浮いてくれば魔女決定で死刑、沈めば潔白、ただし溺死。しかもこれらは全て公開処刑だったんですね。当時の庶民にとって社会や教会、貴族に対する不平不満、長引く貧困生活の苦しさがありました。ほとんど娯楽がない中で街中を引き回され、結果公開処刑される魔女狩りは民衆の鬱憤のはけ口や格好の娯楽になっていったんです。現代でいう YouTuber とか芸能人が何かやらかしてね炎上して、それをみんなで叩いて、それを見て快楽を得ているちょっとやばいやつらみたいな感じですかね。人の不幸は蜜の味的な。それを実行している人たちももちろん悪くて怖いですけど、それを賛同している人たちがいるのがもっと怖いですよね。彼らがいるから成り立ってる的な。ただ実はこの魔女狩りを利用し助長させたと言われているのがイルミナティなんです。どういうことって思うでしょ。実は当時まだイルミナティとは言わず、フリーメイソンの過激派だった人物たちによりスイスで魔女狩りが助長されていったんです。フリーメイソンはね、もともとはね多くのユダヤ人が属しているので矛盾してないと思うかもしれないですけど、当時の過激派はキリスト教の思想を真っ向から否定するためにキリスト教が嫌がっていた悪魔崇拝を行っていたんです。でもなぜ
ぜスイスなのかというと、当時のスイスはカトリック、プロテスタント、カトリックとプロテスタントの混合という3つの派閥が存在していて、宗教分布地域がはっきりと分けられていたんです。これによりヨーロッパの国々から最も異端者がいる国とされていたんですね。3つとも元々はキリスト教徒だけどちゃんとした派閥がある。これは悪魔崇拝をね行う過激派にとっては好都合だったんです。さっきも言いましたけど、皮肉なことに魔女狩りはキリスト教徒が犠牲になっていったんです。過激派はサバトを意図的に行い、不安を煽り、それぞれの宗派が枯渇し合うように仕向けていったんですね。このようにしてスイス内でキリスト教の争いが続く裏で権力を強めていったのが、後にシルバン一族となった貴族たちなんです。都市伝説、イルミナティなどがね好きな人たちはこの名前一回は聞いたことありますよね。この魔女狩りの話を聞くと、スイスでシェルバーンが成功したのは偶然じゃない気がします。そしてスイスはね現在もイルミナティの影響が強いと言われている国なんです。スイス銀行、セルン、そしてゴッタルドベーストンネルの開通式、2016年6月1日に開通したスイスのアルプス山脈を横断する全長 57.1 キロのゴッタルドベーストンネルの開通式についてはもう隠す気もないぐらいまさにって感じなんですけど、ゴッタルドトンネルのホームページによると、この開通式のパフォーマンスはアルプス山脈の山の悪魔を表現しているらしく、山の悪魔は嵐だったり特定されていない形や音や物の落下だったりするらしいんですけど、特定されていない形や音ってどういうこといかがでしょうか。現代でも行われている魔女狩り、さっきも言ったようにね、魔女狩りって現代で例えるとなんか過激ないじめとか炎上を叩く風潮に似てますよね。そう思うとさすがにね時代が進むにつれオブラートになってはいますけど、なんか人に対するそういった感情とかって結局変わってないような気もしますよね。みんなはどう思いますか、この魔女狩り。遠いねヨーロッパの国で行われていることだからそんな関係ないと思うかもしれないですけど、意外とそうじゃないですもんね。集団思想とかいじめとか炎上を叩く風潮、日本でもねたくさん行われていますから、みんなの意見も聞かせてください。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。